向の方に鳥海山が見えてます。なんか海の上にポツッと浮かんでるような感じします。鳥海山です。はい、ここ鳥海の道の駅です。めっちゃええ車止まってます。どこってやばい？ここから入る？カレー。鳥海山が見えております。今から鳥海山登ります。